出発です。これエンジンかかってるんですよね。ちょっと手持ちだと厳しいので私もどこかにこれをクリップでつけます。この GoPro の、あ、延長コードないかな。ちょっとこれ、よいしょ、ブレーキが外れてないか。よいしょ、お、ハンドルの感覚が違う。やっぱりそうですか。いいな、こういうあのフレキシブルな対応が最高ですね。ちょっとエアコン入れてもいいですか。どうぞ。窓開いてると入んないのかな。ここにつけようか。こんな感じでどうでしょうか。おお、揺れると大変ですか。大丈夫ですか。あれ入んないですね。閉めてるんですか。ね、窓が開いてるとダメなのかもしれない。そんなこともないか。そんなことないですね。入ってないですね。入ってないですね。あ、来た来た来た。これで大丈夫だ。この車はどうしたんですか。これも買ったんですか。このためにどうなんでしょうね。買ったんですか。もうね、すごいですよ。だって昨日できたんですよ。じゃあ本当に1000万ぐらいかかってるか。かかってるかかってる、全然かかってますよ。でも大丈夫、商売大繁盛してるから。神田さん、そうっすね、うん、だってなんかビルごと買うみたいよね、うん、さっき聞きましたね。今配信ずっとされてるんで。あ、配信されてるんですか。配信が止まらない。うわー、じゃあこれ今流れちゃってたのね。うわー、こういう裏話が聞けちゃうのも楽しいなーっていうところでしょうか。さあ、それでは私の裏配信の方も再開していきたいと思います。ちょっと手持ちのパソコンがやっぱきついので、ちょっと延長コードで私の方はカメラの方を固定にさせていただきます。ちょっとタカさんのお顔が映らないので、もうちょいこっちかな、こういう感じで、こんな感じで。これさ、ロジクールのこのクリップ式のウェブカメラいいですよね。私これやっぱ一番ロジクールの中で何かやるのか、これ一番気に入ってます。なるほど、はい。なんかあの新しいやつちょっと使いづらいんですよね、逆に、うん、これちょっと前のやつですけど、これがやっぱ一番いいかな。な感じでタカさんの顔が綺麗に映るように。いいですよ、大丈夫です。こんな感じでいかがでしょうか。はい、それではちょっと私がこっちに移動すればいいか。はい、それでは、実況生中継ということで、改めまして、あ、まだ私の方が押してなかった。ごめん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 。はい、これでどうでしょうか。はい、皆様こんにち は。オーストラリアから若い清美と、今日は鈴木タカさんでお送りします。タカさんでも今日予定なかったですよね。はい、ね、この生中継はね、はい、はい、なぜ生中継に今突然参加していただいているかというと、先ほどの生中継を見ていたタカさんがたまたま近くにいらっしゃって、それで蔵前の3代目魚熊さん、ああ魚熊は知ってる知ってるということで、突然あの BMW で乗り付けた、横付けしたヤクザかと思いましたらタカさんでしたっていう感じでですね。じゃあこのままひどいよね、みんなで寄ってたかってそんなこと言っていじめたらいけないよね。はい、本当は心がとっても優しいタカさんなんですけども、タカさんにお願いをしてましてですね、よろしかったら新橋までタカさんの専門なお話を聞かせていただけませんかっていうふうに申し上げましたら、タカさんがそうですか、じゃあいいですよということで、うん、
生中継に乗っていただくことになりました。改めまして鈴木さん、どうぞよろしくお願いします。私と高さんの出会いと言いますと、またまた出てきますが、はい、Facebook サミットですね。そうですね、もう1年半前、2010年のあれは10月ぐらいにFacebook サミット準備会というのができまして、そこで、まあ、今朝もゲストにいました。横田さんも実は今日いたんです。朝はいはい、見ました、はい、で横田修林さんとか、それから木盤さんの西村社長とか、あのあたりのプロの大人たちがね、大人の部活で、まあ、Facebook がこれから来るからね、ちょっとイベントでもやりましょうよということで、準備会があったんですが、 そちらでまあ高さんと私もあのお友達になっていただいたのがきっかけなんですもんね。はい、はい、でまあ、高さんはですね、まあ、ウェブ関係のプロフェッショナルということで、今日は皆様、視聴者の皆様からもご質問がありましたら、高さんにもたくさんどんなご質問でもしていただいて結構ですので、あの道路交通法に引っかからない程度の運転をきちんとしていただきながらお答えいただければと思います。今日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、今から私たちが向かっているのは、はい、新橋のレッサーパンダスタジオという、なんかちょっとパンダスタジオと関係あるのかないのか微妙なスタジオがあるんですけども、そちらに行くんですが、今日はあのソーシャルストリームで見ていらっしゃる皆様とも対話をしながらね、こうやっていろいろなあのアットランダムに面白いことが起こるような生中継でございます。さて、タカさん、はい、まずはタカさんの自己紹介ということからお願いしてよろしいでしょうか。いいですよ、はい、はい、お願いします。ビズン株式会社という、はい、会社を経営しています鈴木と申します。はい、弊社は今はですね、あの1個から送料無料で届けるという文房具とかですね、はい、工具とかを全国送料無料で届けるというビジネスモデルをやってます。はい、コンパロというサイトです。はい、で、イメージは、Amazon さんの法人向け版みたいなやつですね。法人向けで送料無料でやってるサイトは多分うちだけ。おお、なるほど。ボールペン1本から届けてます。そうなんですね。はい、でもね、最近本当にネットの時代になって、スピードがポンポンってテンポよく速くなってるじゃないですか。それで何か欲しいと思った時にワンクリックでそれが注文できて、もう届けてくれるっていうのは、やっぱこれからの時代はどう、もうそれはもう必須条件にはなってくるでしょうね。そうですね、それをまあ先駆けでやってらっしゃる、特に法人さん向けにやってらっしゃるっていう、この着眼点がやっぱり先に行ってるのかなっていうふうに思いますけれども、はい、その他にはあのどのようなお仕事を中心にされていらっしゃるんですか。そうですね、今はもう今その事業の立ち上げがメインで、はい、あとはまあ経営コンサル的なことをやらせてもらったりとか、はい、まあ、ソーシャルメディアのアドバイスしたりとかしてますが、はいはい、まあ、やっぱメインはコンパロの立ち上げですかね。なるほどね。今、はい、そちらの方にも力と思いを集中なさってるんですね。そうですね、はい、私がタカさんがすごいなっていうふうに思ったのは、やっぱその Facebook サミットの時に、はい、まあ、そもそも皆さん Facebook サミットが何であるかっていうのをご存知ない方も多いと思いますので、はい、ちょっと懐かしいあの Facebook サミットを振り返って、それが元で今いろいろなところでご縁が花開いたりとかね、それからビジネスに発展したりってことがありますので、あのちょっと Facebook サミットをちょっとレビューしてタカさんとお話ししてみましょうか。あ、いいですよ、はい、まずそもそものあれ、あの Facebook サミットの始まりというのは坂田さんですかね、やっぱり、ね、あれ坂さんですね、はい、ね、坂田さんで、名古屋、あの東海の方の、ね、ソーシャルマジシャンの坂田誠、ね、マジシャンの坂田誠さんですね。ちょっと経緯をちょっと鈴木さんの方からお話ししていただいてよろしいですか。僕が覚えているのは、坂田誠さんのウォールで、全国一斉になんかお祭りみたいなのをしようよみたいな、はい、話が盛り上がってですね、うん、でやろうやろうみたいな感じで人がみんなどんどんコメントしてきて、はい、まあ、そこにコメントした人たちがまず最初に呼ばれて、うん、はい、グループ機能でね、そうですね、グループ機能に招待されて、で、呼ばれて、はい、始まったっていう経緯で覚えております。はい、それで、まあ、グループ機能が当時新しくなって、自分が招待したい人を招待できるっていうようなあの機能になった直ぐらいだったのかな。そうだったかもしれないですね。そうそうそう、あの自分が好きな人を自分でもグループでまとめることができるって言って、それでそんな機能の解説をしていたら、ちょうどまあそうやって Facebook サミットのグループになって、うんうん、で蓋を開けてみると、やっぱりその IT 関係でご活躍をされている方とか、それからまあウェブ関連のねお仕事の方とか、それからまああの当時ユーストリームも2010年の4月の末日本語がね公開されたりなんかもありまして、インターネットのソーシャルメディアがすごい注目されてる年だったんですよね。うん、そうですね、うん、
それで、まあ、Facebook っていうのもあのその年2010年に Twitter の影響もあって、うんうん、なんかみんながこうやりだした時だったっていう、ちょうど創世期みたいなね、日本で言ったら、うんうん、だったんです。その時期にそのイベントがあったんですよね。はい、でタカさんはあのどうですか、 Facebook サミットのお誘いがあった時はどんな風に感じられました？そうですね、うん、まあみんなでワイワイガヤガヤ楽しくするのはいいんじゃないかなと思って、うん、そうですね、はい、私もあれが一つすごくなんかいろいろな意味できっかけになったのは、私オーストラリアにいますでしょ、だから日本とか東京にいると毎週のようにそういう楽しいイベントだったりとか集まりとかがあって、まあ、参加できたりとかね、はい、これできますけど、私はオーストラリアですからね、なかなかあの頻繁にはそんなに毎週のように行けないんですけどもあの Facebook サミットを通じて、そう各業界で今活躍されている方たちとすごいお友達になりました。そうですね、はい、ね、それでそのイベント自体が2011年明けての1月の14日だったと思います。 15? 15からその日ですね、15ですね、あのちょうどあのソーシャルメディアの映画が、ありましたよね、日本で風切りのあった日ですね、はい、そうですよね、はい、でそのイベント自体もそのグループができてから2ヶ月弱で、まあ、イベントの本番を迎えたということなんですが、そうですね、あれはある意味今振り返ると結構画期的なんですね、イベントだと思います。私どうですか、高さん。そうですね、準備2ヶ月なかったですからね、もう年末もかかってましたしね、はい、年末年始みんな休んじゃったので、はい、実質10日ぐらい、はい、で最後のダッシュがね、そう最後ダッシュがね、すごかったですよね。それで、まあ、あの当時そのイベントの日にね、何名かゲストスピーカーをお呼びして東京カルチャーカルチャーの方でお台場の方でイベントだったんですけど、そうですね、私は当時参加できなかったので日本の方でね、あのネット参加ということで動画で5分で参加させていただく機会をいただきました、はい、でもね、タカさんはあのリアルにそのイベントの中の人でいらっしゃったんでご存知だと思うんですけど、最後の3日ぐらいがみんな頭おかしくなるぐらいやってました。そうですね、あれすごかったですよね。最終的に多分9都市つないでそうそうそう、オーストラリアもつないだから10都市かな。10都市ですよ。最後あの参加する都市がダダダダダって3日前ぐらいに増えたんですよね。いや1日前にまた1個増えましたからね。1日前ぐらい1日前に広島が増えました。ああ広島がね、はい、それでそのFacebookサミットのすごかったところは、その各都市で同じ時間に何か集まりをやって、そうですね、で Facebook サミットのやってる東京のお台場でその模様をユーストリームの生中継を見られるというか、やってるところの映像が映るような感じでした。そうですね、あれちょっとクロストークできればよかったです ね, ね, とね、それちょっと心残りなんですよ。そうですね、うん、それで、いやでもそれ前日にね、これちょっと有名な話なんですけど、あの西村社長があの人の無茶ぶりもないですよね。いや今のタカさんの車を運転してるんで車内にいませんので、ちょっと西村社長コーナーをちょっとここで作りたいと思いますけど西村さんはついてきてるのかって話なんですか。住所が分かってらっしゃるので現地集合になると思うんですけど、いや予定外でねタカさんが参加していただけることになったので、今あのタカさんの BM を西村社長が運転してるんで、今ちょうど車内にいらっしゃるので西村社長コーナーをタカさんと2人でやったと思うんですけど、はい、あの方の無茶ぶりってないですね。無茶ぶりはあのFacebookサミット前日ですよ。はい、あのまあ、ちょっとあのゲストのスピーカーさんをご紹介するタイトルですよね。ああ、はいはい、バックで作りましたって出たんですよ。あ、2日前だったかな。そしたらもともとそのグループの準備グループの中にいらっしゃらなかった作曲家の帯さんが、ああ覚えてますか。覚えてます。あ、なんかタイトル素敵ですねって、ちょっとこれ曲つけますけどオリジナルでどうですか、すごかったら使ってくださいって、ね、ありましたね。帯さんといえば鈴木さん、あれですよ、あの AKB でしたっけ、あの女の。そうですね、あの AKB に曲を提供しているプロの作曲家さんなんです。そうですよね、彼がボランティアですね、タイトル画に曲をつけてください。確かで西村さんが、あーすごい曲がつきました、よかったですね皆さん。で帯さんにあのフェイスブックでつぶやいたコメントがすごいですよ。エンディングもいかがですかってこれすごい有名な話で、帯さん1日で作りましたね。そうですよね。あ、でもね、
あのエンディングもそうですけど、オープニングもそうですけど、あの曲が見事にイベントにマッチしました。そうですね、今でもあの曲聴くと涙が出ます私本当に、ね、あとはあれですよね、どこを左だって喋ってるから分からなくなっちゃうっていうね、まっすぐっぽいですね、はい、あとはですね皆さん、 あれは鈴木隆さん作ってくださったんですけど、旧都市を一斉に見れるページ、あれ沖縄の鈴木さんでしたっけ、そう沖縄の鈴木さんですね、沖縄の鈴木さんが、はい、その旧都市を一斉にユーストリームをやってるところが見られるページを先日作って、そうポータルページ、ね、ポータルページを作ってくださったりとか、あとまあキバンさんの方でもう全面的に生中継を無償提供ですよ。そうですよ、すごいですね、すごいです、はい、そんなあの大人の本気の、部活動がありまして、はい、ありましたね、はい、それでまあタカさんとも私ご縁をいただいたんですが、それからまあフェイスブックサミットがあった時はお会いできなかった。そうです ね、お会いしないですね。現地に行かれたんですか。現地行きました。現地で夜中でやってました。お台場の東京カルチャーの方で、やったんですけども、で私もですねあの日はちょっと前日ドラマがありましたよ。そうですね、前日にありました。オーストラリアの私住んでるとかゴールドコーストなんですけども、その隣の都市のブリスベンがですね大洪水です。前日フェイスブックサミットの前の日に、それで西村社長から一通メールが来まして、今回ご紹介する動画、海外のフェイスブック事例というかソーシャルメディア事例を5分の動画にまとめてくださいという話があったんですよ。それでその時になんかちょっとかっこいいちょっとプロモーションビデオみたいなの実は作ってたんです私。で音楽もあれですよ、ハリウッドの予告編みたいな感じで。そうなんだ。みたいな。見ましたよ、僕裏方にいたんだから見た。そうですよね。でそれ作ってたんですよ。でもうちの近所が大洪水でどんどんボートとか飲み込まれていくわけですよ。そうでしたね、人も亡くなったしね。それでそれを見てた時にこんなチャラチャラカッコつけた意味のわかんない変な動画を流しては失礼だろうと思ったんですよね。なるほど。それでまさにそのフェイスブックサミットの前日にブリスベンがあれ本当に水に飲み込まれましたから街が、その時にそのオーストラリアのチャンネル9というテレビ局がすごく上手にツイッターとフェイスブックを活用してたんですよ、でその現地の洪水に巻き込まれた人の情報をねどんどんそのテレビを使って流してたんですよ、はい、これだろうと思ったんですよね。それでフェイスブックサミットの前日にその事例を紹介するために動画を一から作り直しまして、で寝不足のままですねあの顔で出てしまいましたけれどもカルカルの大きなあれですよスクリーンに寝不足のまま朝小鳥がチュンチュンと鳴いて泣いてる映像が出ちゃってですね、でも私それは良かったと思います今考えたら。自分カッコつけてるところのブレイクスルーですよね。カッコつけてても何も響かないっていうの分かります。だからもう本当に今まさしくブリスベンが水に飲み込まれてるところをこうやってソーシャルメディアがみんなに情報をね発散して現地の生の子を届けてるってこの事例を届けなきゃいけないと思います。そうですね。そんなドラマがありました私の方では。そうですね。そういえばあの時って寄付金にしちゃうんですよね。そうなんですよ、ね、だからそうカルカルのイベントの、まあ、売り上げですよね、まあ、経費もたくさんかかりましたけどもそれを除いたものをなんとオーストラリアのその洪水の災害のために寄付してください。そうですね、はい、こんなに嬉しいことはありませんでしたよね。しかもその時に出版社の方がお見えになっててね、タカさん。ああそうですね、雑貨バッグの、そうですね、日経の社ですね、日経ビジネスの方だったと思うんですけど、でその5本の売り上げも一部オーストラリアの洪水のために使ってくださいということで、そんな感じのソーシャルグッドですね。そうですね、につながっていったっていう経緯があります。なんか今思い出しても感動的というか、私にとってはあれがすごくソーシャルで仕事をしていく上でものすごい学びになりましたね。1年半前か。そうですね、もうそんな前になるんですねそうですよ。でそれでまあキバンさんの西村さんともご縁がつながったっていうのがありますけどね。でこんな感動的な話を してると思ったらあれですよ、12月には六本木の板前寿司であれは高さんは最初からいらっしゃらなかったんですね。違います、あれも内村さんかなんかがFacebook でフィード流してて、はい、六本木にいますって書いてあったからコメントしたらおいでっていう風になったんです
それがね、あれもバカな中継で、まあ、あのフェイスブックサミット流れでやっぱ知り合ったの新潟の横田さんが大ブレイクですよ今。もう全国展開してますよ今あの方は。ね、今日私出版社さんの方に売り込んできました横田さんを。もうリボンつけてあの B1 の編集者さんにも横田さんをぜひって言って、あの方こそ本を出すべきの方だと思いますよね。ね、本出さないって言ってたよね前ね。いやでも確かに生で、生で出してる情報がすごいから、うん、逆に本には入りきれないってのあるかもしれないですねあの方の場合はね。でまあ、それでお話があってあちこち飛んでますけども、そ横田修林さんというもしかしたら今移動中浜松の字見てらっしゃるかもしれないですけども、横田修林さんがもうねあの方まずいですよ。高さん、高さんあれですよ、横田さんと私もやっぱそのフェイスブックサミットなんですけど、去年の12月に、はい、私も自分のセミナーで来てたんです日本に、はい、で私仕事来ると食事も取らなくなってもうなんて野生が芽生えちゃうんですね。それでもう1週間ぐらいしかいないじゃないですか。だからその間にもう詰め込むんですよいろんな予定を。だから日本に来る前に全部ありがたいこと予定ソードアウトになります、うん、それでそれの予定を見た横田さんが、清美さん日本にいらっしゃるならぜひお会いしたいですって言ってくださったの、はい、でも予定見たらもう絶対もうこの日のこの時間しか空いてないっていうことが分かったんですね。もうそろそろこの日っきりですかね。そしたらね、過ぎ去った過ぎ去ったかもしれない。過ぎ去、何気にでも時間かなり早いので大丈夫ですよ。過ぎ去ってる、これ過ぎ去ってますね。過ぎ去ってますね。少し戻りますか。じゃあぐるぐる戻りましょうか。はい、それでね、話聞いてたら過ぎ去っちゃいました。そうそうそう、結構もうストレサベルの世界に入ってますから、高さん適当に聞き流していただきたいと思います。はい、それで横田さんがね、新潟からね、日帰りで来るっていうの、その日日帰りね、これね、ここ今どこにいるんだろう。分かんない、これこの新潟ですね。ナビゲーションがまた元に戻してくれるんじゃない。どこに行けばいいんだろう。この矢印の方向に向かえばいいの。いや大丈夫です、この辺でした。この辺でし た, でした、はい、こういう風に回ってくる。こういう風にね、それでね、新潟からね、これ流れてる、流れてるので、こういうことを生配信やっちゃうところが画期的でしょ。まあ、清美さんらしいですね。それはやっぱり西村さんのトム・ソーヤの冒険がね、こういうことになるんですけども、それでじゃせっかくランチするんだったらそれ生中継しましょうよって横田さんも本当にあの人もね、それその対談の模様生中継したんですよね。なるほど。そしたらそこにあのゲストがいっぱい来てくださって、でお寿司を食べながらね、はいはい、生中継したんですよ。お寿司屋行きましたよ。そうですね。それで私先ほど申し上げたように、あの仕事モードになってる時って、これじゃない、なんか方向的には向こうみたいですよ。大丈夫。どっか泊まります？なんか時間が早いから。メニューにして、はい、これゴール、今のところしかゴール入れてないですか？入れてないです。案内再開でもう一回出ます。案内再開で出る。案内再開したけど何も出ない。もう一回入れ直した方がいいですかね。案内ちょっと離れてからの方がいいかな。ああ、なるほどなるほど。今近辺になっちゃったね。はい、まだでも時間が結構余裕があるので大丈夫ですよ。よいしょ、案内を再開します。なんかでも道順が出てこないですね。あ、ぶつかりそう、怖かった。今ちょっとギリギリでしたよ、タカさん危なかったよ。はい、お花短いから大丈夫だろう。このなんかでも駅から近いところなんですかね。結構繁華街の真ん中に今新橋で迷子になってるんですけど、あ、駅前ですか、はい、ちょっと電話してみますか現地の方に。ちょっと早く着いちゃったんですけど、どうしましょうって言って、ちょっと待ってくださいね。それでねって違う違う違うよ。ちょっと待ってね、この辺は抜けどころもないんですよ。ちょっと電話してみましょうかね。あの前に出てきてもらったりするともしかしたらほら分かるかもしれないから。谷口さん、谷口さん、チュンチュンチュン。あ、間違えて違う人に電話しちゃいました。迷惑です。迷惑迷惑。谷口正和さん、こっちか。はい、
さあ、それではソーシャルストリームをご紹介していきましょう。違うよね。はい、ソーシャルストリームね、皆さん一方的に私話していると寂しくなるので、でぜひ会話に参加してくださいね。あ、誰もやっぱり会話に入ってきてくれてないか。寂しい。寂しい。もしもし、どうも久しぶりですって、昨日会いましたけれども、すいません、すいません。今日本に来てまして、今新橋の篠田寿司の前で迷子になってるんです、昨日みたいに。今東京、あら、間違い電話ですか、谷口さん。そうですよね、今ね、間違えてしまって迷子になってて、篠田寿司本店の新橋のドコモの角のところにいるんですけど、ちょっと道順をこのままナビゲーションしていただいてよろしいですか。はい、今新橋レンガ通り、今日比谷通りが目の前に出てきてる感じです。はい、あ、え、レッサーパンダスタジオ取材入ってるよ。あれ、あ、ごめん、谷口さんって名古屋の谷口さん今話してんの、ごめん、谷口さん違いだった。ごめん、どういう話です、なんだ、ごめん、税理士の谷口さんか今話してんの、ごめんね、谷や、間違い電話だった。なんだ、冗談だよ、言ってるかと思った、ごめんね、今生中継やってて、今新橋のスタジオ向かうところで谷口さんに電話してた、谷口さん違いだった、ごめんね。うん、あの、ますますのご活躍で、はい、面白い、素晴らしい、後でじっくりと拝見しますよ。またあの、ぜひ日本でお金稼げるようになったら谷口税理士にあのお願いしますね。素晴らしい、すいません、間違い電話でした、大変失礼しました、じゃあまたね、はい、間違い電話します。谷口さんは税理士さんでした、税理士さんね、谷口だって正和まで一緒だもん、正和と正幸だもん。間違ってもしょうがないよこれは。なるほど、はい、じゃあちょっとこれ電話します。新橋わかんないよとふざけたこと言ってると、何言ってるんですかと思ったら名古屋にかけてます。面白いですね。あ、目的地を再設定してください。 ありがとうございます、ケンジさん、迷子になってるんですよ今。もしもし、谷口さん、迷子になってます、迷子になってます今。あの信号を越えたのかな、はい、今ね、ありがとう屋の前を通過中です。ありがとう屋、うん、西新橋2丁目第2交差点をただいま通過中です。はい、どちらに向かったらよろしいでしょうか。はい、新橋4丁目の交差点だそうです。今新橋2丁目に来てます。あ、4丁目来ました。ここですか。4丁目に今、ファミマが見えます。右手に、右手がファミマで、新橋4丁目さっきのところだろ、チェゴヤがあります、はい、ここですね、チェゴヤ、あ、じゃあここだそうです、はい、合ってます、はい、チェゴヤの、うん、合ってる、はい、はい、わかりました。郵便局の前に今車をつけましたので、ちょっとこれ車の中で打ち合わせしてから、あの、そちらの方に伺いますが、お時間がかなり早めということなので、ちょっとその他の中継をしますね。よし、はい、あ、なるほどなるほど、はいはい、大丈夫ですよ、あの、適当に別のことをやって、あの、これからスカイプでゲストをお招きして突撃取材などをやって楽しく過ごしてますので、3時過ぎにでは改めて伺います。はい、ありがとうございます、失礼します。はい、まだスタジオの方にいらっしゃってないそうですので、はい、ここで、あの、ちょっと時間をですね、何かやらなくてはならなくなります。
ところで西村社長は今どこにいるんでしょうか。どこいるんですかね。ちょっと電話してみましょうか、西村社長に。あ、でも西村社長の電話番号入ってたかな。ちょっと待ってくださいね。西村社長と行く新橋の B 級グルメとかやりますか。西村社長の電話番号が入ってたかな。入ってないな。西村社長の電話番号って分かりますか。携帯で。ちょっと西村社長を捕まえて新橋で何かやりましょうか。はい、ではソーシャルストリーム皆さん書き込みしてください。寂しいから私の裏配信の方全然ソーシャルストリームが入ってなくて寂しいんですよ。よいしょ。じゃあちょっとキバンさんの方の、ちょっと西村社長を捕まえないといけないですね。ちょっと止めて。そうですね、はい、しかもここ止まってらんないですね。止まってらんないんですよねここね。西村社長をまず捕まえましょう。ちょっと、はい、左手にコインパーキングがなかったでしょうか。ありました。そこに入りますか。そこに入りますか。はい。あ、西村さん来た来た。ね、ほら、配信、電信なんだよね。で、見てるのかな、ライブ配信。もしもし、西村さん。もしもし。あ、よかったよかった。今ね、ちょっと早く来てしまって、西村さんと行く新橋の B 級グルメとかなんか適当な楽しい番組を作ろうと思ってるんですけど、どうしましょう。ちょっと西村さんから電話かかってきました。見てます、見てます。はい、じゃあちょっと西村さんの方にカメラを向けますね。声聞こえない。声聞こえない。ちょっと待ってね。これでどうですか。もしもし、よいしょ、聞こえますか。スカイプの設定が合ってないのかな。ちょっと今合わせますね。設定お待ちください。ツールから設定。音聞こえないです。音聞こえないですか。少々お待ちください。ちょっと待ってね。オーディオ設定でヘッドホン、マイク。あ、本当だ、マイクが生きてないな。なんでだろう。設定。あ、わかった。じゃあね、ウェブカメで撮るわ。ちょっと待ってください。これでどうですか。聞こえますか。あ、はい、すいません。今、ウェブカメの方にマイク切り替えました。西村さん、さっきのじゃあ、秘密の話は全部通通で聞こえてたんですね。はい。飛び飛びで、はい。はい。はい。はい、素晴らしいですね。西村さん、西村さん今どのあたりにいらっしゃいますか。住所的にはね、すぐ近くにいると思うんですけど、はい、私たちは、はい、今ですね、新橋4丁目の交差点を左折しましたところにですね、はい、コインパーキングがありまして、はい、4丁目の、郵便局のある近くなんですけども、僕ら郵便局の芝郵便局の前ぐらいにいます。っていうことはかなり近いですよね。ああ、そうですね。はい、ですね、パンダスタジオ、あ、レッサーパンダスタジオさんの方にお電話を差し上げましたら、やっぱり時間がちょっと早いということでまだスタジオの方にスタンバイできていらっしゃらないようなんですね。はい、それで、3時までの間新橋で何かをしなくてはならなくなりました。はい、はい、ということでまずは西村社長と合流をさせていただいて、はい、はい、まあ、スカイプに今オンラインになっている人を呼んでクロストーキングしても面白いですし、何か考えたいと思います。中継者の紹介を小林にしてもらうって言っては。素晴らしいですね。西村さん、郵便局のところ大通りですか。高さんが話してます。郵便局の道屋さんで向かい側に止まってます。あ、反対側ですね。はい、郵便局の前ですね。はい、なるほど。郵便局のとこ曲がった方がいいですか。郵便局のところを、新橋側に曲がって1本目の信号のところの左のコインパーキングにいます。わかりました、そちら向かいます。はい、では西村社長がいらっしゃるまでにですね、この時間の企画会議をしたいと思います。はい、ではタカさんにお入りいただきまして、この時間の企画会議をしてみたいと思います。今西村社長はこちらに向かってますけれども、はい、今日本時間で2時24分になりました。約30分今日のお時間が急にこうして空白で空いてしまったということなんですけれども、こ
ここでですね、特設番組を作りたいと思います。特設番組ですか。はい、やはりですね、昨日西村社長の気合でこの中継車が昨日仕上がったばかりということですので、このお時間はですね、すごいですよ、本気ですから、遊びも本気で、この中継車をですね、実際に配信をされてます。あ、繋がってるんだ、まだ着いた？着きました、西村さん。郵便局の手前を左回ったのに、郵便局の先を狙ったのかな。タカさん、わかる？ちょっとナビゲートしてあげてもらったら。郵便局って、あの、大きい郵便局ですか？そうです、そうです。ああ、じゃあ、もうちょっと、新橋寄りです。新橋寄り、今移動してます。これ走りすぎて今新橋6丁目まで来ちゃいました。あ、じゃあ戻らないといけないですね。ここ4丁目あたりですね。4丁目迷ってますね、志村さん。はい、でもこういうスタイルで生中継しながらナビゲーションですよ。何郵便局を言っていただければ。あ、何郵便局か分かりません。ちっちゃい郵便局があったんですけど、新橋4郵便局です。4だそうです。新橋4郵便局、はいはいはい、探していきます。はい、お願いします。では西村社長がこのコインパーキングに登場するまでですね、私とタカさんでいろいろこう企画会議ということでお願いいたします。はい、企画会議。いなくなっちゃいますね。あ、そうか、ここでお別れになってしまうんですね。お別れになっちゃうんですね。はい、ではあのタカさんのやってみたいことっていうことで。やってみたいこと、違うか。いや、タカさんでもね、ソーシャルメディアとかってやっぱり夢の叶うツールだって私思うんですよ。それで、ソーシャルメディアで前向きにいろんなことを、こういうことが やってみたいとか、こういうことを実現したいっていうと叶う確率は高いと思います、全部じゃないですよ、なんかそんな感じがしてますよね。なるほど。はい、今西村社長が、私たちの泊まっている中継車に泊まっている新橋4郵便局の近くのコインパーキングに向けて来ていらっしゃいます。はい、この後ですね、3時30分からのレッサーパンダスタジオの中継まで特設番組をね、ここで作ってみたいと思います。さあ、いよいよこうなってくると、つなぐといろいろ引き出せないとしんどいことになってきますなかなかね。はい、すごいとおっしゃいました。そうですね、はい、あのこの後はもう約30分ぐらいのお時間が急にできましたので、ソーシャルストリームなどをご紹介していきたいと思います。はい、はい、ではあのいつもの定位置の方にカメラを戻しましょう。これ多分ね、西村さんともね、繋がったままだと思うんです、スカイプが。あ、よかったよかった。ではあの西村社長が到着するまでソーシャルストリームであの視聴者の皆様と交流をさせていただきます。はい、ちょっとお待ちくださいね。じゃスカイプをちょっとこちら小さくしまして、はい、フェイスブック行ってみたいと思います。スカイプすごいな。スカイプはね、もうスカイプなくしてはですよ。フェイスブックからちょっと入っていきましょう。すごい、99 すごいですね、皆さん見てくださっててありがとうございます。キャンさん、これ何で動いてるんですか。これ YMAX で動かします。日本はいいですね、速くてね、回線スピードがね、もうシャッカシャカつながりますよ。で今あの iPhone とかと併用してスカイプもつなげてるし、生中継もしてるけど全然ストレスなしですよ。素晴らしい。 YMAX はいいですね。はい、ちょっとお待ちくださいね。そもそもね、タカさん、今日の企画なんですけれども、はい、こんな企画でやってまして、ちょっと視聴者の皆様にはその画面が見えづらいんですが、私のフェイスブックページに行っていただくと、マッカイ君、これなんですね。こちらを見ていただきたいと思うんですが、もともとは1週間ぐらい前にですね、始まったものなんですが、こういう感じになってまして、ネットでつながるところならどこまでも、はい、スイッチオフになったワイヤレスが、ちょっと待って、切れました、1回。西村さん、ちょっと切れましたよ。なんかスイッチオフになってしまう。